とこうと思ったんだけど、大変でしょ。大変っていうより暑くなりそうで危ないから、コンビニでクーラーボックスに入れた方が安全だねって話になってしまいました。すいません。だから、クーラーボックスとかコンビニで買ったものをそこでそうだからでも買って、生ものじゃなければ OK でしょ。おにぎりパンとかだパッとパッとおにぎりは最悪なんか保冷剤で頼んでそういうのは絶対まずい。近くにコンビニがあるってないの？じゃあ行く途中でそれと買える。これもおにぎりとして近くに。前日に買っとく。朝早いから。高速乗ってそのまま高速で着く。